皆さんこんにちは、ハードワーカーの森下でございます。いつもベアテニスチャンネルをご視聴いただきありがとうございます。はい、今回のテーマはこちらです。はい、ダブルスで必要なストローク力とはっていうテーマでね、今回解説をしていきたいと思います。で、まあこれはですね、ストローク力がない、プレイヤーに、すごいおすすめの、まあ、練習法というか、まあ、考え方ですね。はい、まあ、ダブルスで必要なストローク力っていうのが、まあ、一体何なのかっていうのをね、お伝えしていきたいと思います。ベースラインの後方からでもストロークで勝負できるっていう方は見んといてください。はい、で、まあ、私が、まあ、考えるこのダブルスのストローク力っていうのは、まずは速いボールを打つことにこだわらないってことですね。やはりもうラリー練習とかなってくると、バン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 こう、ね、スピンをかけたり速いボールを打ったりっていうことにこだわりがちなんですけど、今日見ていただく練習方法としましては、制限を、設けていきます。で、2対1でラリーをね最初していくんですけど、大体まあベースラインからラケット2本分ぐらいのところになんか目印ですね、今回はシングルスボールを置いてますけど、まあ、そこより下がらないっていうのをね、今回条件にやっていきたいと思います。はい、で実際ベースラインの後ろで何球もラリーするっていうのはね、実戦ではあまりないんですよね。そのストローク力がね、あんまりない方は特にですね。なのでベースラインのね、まあ、内側もしくはベースライン上でストロークしていくっていうのがね、すごい大事になってくると思いますので、まあ、そこのコントロール力と、まあ、配球ですねを強化していく必要があるかなと私は思います。なのでもう最初のラリー練習からあえてそういう制限を設けて、ストローク力、実戦に近いストローク力、ダブルスで、必要になってくるストロークの練習をしていきたいと思います。それではまず練習している映像をご覧ください。制限を設けることによって、まあ、普段であればもしかしたら下がってしまうようなボールであっても、もう下がらずにライジングであったり、もしくはダイレクトで処理しないといけない場合が出てくると思いますので、そういった、まあ、足元のボールであったり、ちょっと難しいボールの対応により強くなれるかなと思います。はい、次は相手ボレーに入ってもらいますので、まあ、相手が平行陣に来た時なんかは本当に下がって対応してしまうと前に落とされたりパーンと詰められたりしますので、できるだけ下がらずにストロークをしていくのが大事かなと思います。で、まあ、その中で前に行くチャンスがあればどんどん前に行くみたいな感じで、そこのストローク1本2本しっかり沈めたり、相手を崩すようなボールが打てたりするとより効果的かなと思います。はい、それではね、相手が今度ボレーのパターンでストロークやっていきますので、ご覧ください。
今回ですね、ダブルスで必要なストローク力とはっていうテーマでお話しさせていただきました。なのでもうストロークで勝負をするというよりかは、できるだけ早いタイミングでボールを捉えてストロークをしていく、そしてそこのスキルを上げていって早いタイミングで前に、はい、ネットプレーで勝負をしていくっていうのが、そこまでストローク力がない方でも攻めに転じることができるかなと思いますんで、はい、あの皆さんもただストロークの練習をするんじゃなくて、ラリーをするんじゃなくて、今日みたいに制限を設けてあげて、よりあの実践で必要な部分っていうのを、練習していただければと思います。はい、一緒にスキルアップしていきましょう。ご視聴ありがとうございました。